ボリューム感を出すために写真を撮る前、髪を下から上に振り上げてみたり、手で軽く押し上げたりしていませんか？それか、待って、ちょっと帽子かぶるからってごまかします？わかります。髪をきれいにボリュームがあるように見せるのは一苦労ですよね。今回は私が太い健康な髪を手に入れた方法をご紹介。たくさんの人が悩むように私の髪も細くてペタンコだから、 CM や広告で長くて太いシルクのようにサラサラの髪の女性を見るとつい笑ってしまって、そんなわけないやろって毎回突っ込みたくなっちゃうんですよね。そんな綺麗な髪現実的にありえないしとも思ったり、それでも私何年にもわたりこの髪を手に入れようと実は努力してるんです。シャンプー、ヘアマスク、お高い美容院、それなのに細くてもろくて長く伸びる前に切れたり抜け落ちてしまう生成を描いた髪に迎えられる毎日。まあ一言で言えば悲しいヘアケア失敗劇ってとこでしょうか。でも数ヶ月前、友達がやっているヘアルーティーンを紹介されて人生激変。友達が教えてくれた美しい太い髪への秘密はアロエベラオイル。本当驚いたし、最初は疑ってたんです。だってアロエベラって日焼けに効くやつですよね。私の問題は日焼けじゃなくって髪の毛なんですけど。友達はアロエベラオイルを髪に3ヶ月ほど使っているそうで、目に見えて髪が美しくなっているのがわかるんです。それに私みたいに美容院のお金をかき集める必要もないんですよ。だってアロエベラは自宅でできちゃう DIY ヘアトリートメントなんですから、ちょっとのコストで家で作れちゃうんです。まあということで試す価値ありって思ったんですよね。でも自分でもちょっと調べたいって気持ちもありました。だってアロエってやっぱり少し疑ってしまって、ネットの記事ではアロエベラは本当に髪の毛の成長にいいとのこと。頭皮にアロエをマッサージすると血流を良くするので髪の成長を促進してくれます。頭皮のダメージを受けた組織を修復するタンパク質分解酵素と呼ばれるものを含んでいるため、このような効果があるんです。これらの組織が生き返ったら毛包が健康になり、髪が早く生えて強くなります。髪が抜け落ちるのを防いで、お風呂場の排水口を詰まらせなくていいようにしてくれるんですよ。ありがたや。記事によればアロエベラオイルは最高の天然コンディショナーでもあるそうです。効果もないサロン級のコンディショナーに余計なお金を使わなくていいと考えたら、もう胸がワクワクしてすごく嬉しくなりました。アロエベラの水分が頭皮に良い効果をもたらしてくれます。特にフケやかゆみがある人におすすめ。私が行った調査で分かった最も大事なことは、健康な髪の成長は健康な頭皮からってこと。それこそアロエベラが実現してくれることなんです。独自の調査を通してそのメリットに納得がいったところで、次にしたのはヘアオイル製作。自分で作ってそれを髪に塗るのにはちょっと心配でした。だってそのレシピを間違えて逆に髪がもっと抜けたらどうします？ちょっと大げさかもしれないけどねえ。友達にレシピを聞いたらそんなに難しくはないんです。やるべきことを見ていきましょう。アロエベラの葉を手に入れましょう。健康食ストアで見つけられます。汚れはよく洗い落とすようにしてください。汚れは髪にはつけたくないですしね。それからそれを小さい角切りにしましょう。指2本分の厚さぐらいにアロエベラの葉をスライスしてください。次にそのアロエベラのキューブをココナッツオイルと一緒にボウルに入れてください。温かいお湯の入った鍋にボウルを入れてこれを温めます。火だと強すぎますので直接火にはかけないでください。だからお湯が必要なんです。チョコレートを湯煎するイメージで。定期的に全てをかき混ぜてココナッツオイルとアロエベラジュースが均等に混ざるようにします。数分やり続けてください。混ぜたものを冷ましたらザルを通して別のボウルに入れ、オイルの部分だけになるようにしましょう。そしたらこのオイルを頭皮にマッサージするだけ。髪の根元を中心に行いましょう。私は毛先にもつけますけどね。毛先だって水分が必要ですよ。頭に揉み込んだら40分から1時間程度放置してください。
私は1時間しましたよ。効果が出るようにじっくりやりたかったんですよ。髪にしっかり浸透したら、お風呂場に行ってオイルを普通のシャンプーで洗ってください。強すぎないシャンプーにしてくださいね。髪の毛にきつく当たりすぎるのは禁物です。もしそれの方が良ければ、一晩オイルをつけっぱなしにして翌朝に洗ってもいいですよ。枕が汚れないようにシャワーキャップをつけて寝るのだけはお忘れなく。さて、これを数ヶ月、月に 2,3 回行ってください。目に見えて変化が現れます。私の場合は45日目くらいから髪が輝いて太くなり始めたんです。3ヶ月経った95日目頃、髪が目に見えて長くなりました。すごく長くなったんですよ。以前より2倍くらいの速さで伸びたんです。さて、これで分かってもらえましたよね。このアロエベラのヘアオイルは本当に効くんです。それで私考えたんです。髪の成長を促進して健康に見せてくれる他の自宅でできるトリートメントってなんだろうって。ということで、再びネットでお勉強。自分の髪で試した他の手作りケアに関しては軽くお話ししますね。アボカド、オリーブオイル、卵の白身、マヨネーズは全部ヘアマスクには最適。これらはサンドイッチにも最適ですよね。なんかお腹空いてきちゃいますね。天然ヘアマスクとオイルに加えて、髪を輝かせて健康に保つために避けるべきものもあるんですよ。例えば縮れや枝毛には T シャツを髪に巻くのが効果的。激しくタオルで髪をゴシゴシしないでください。毛包にダメージを与えて髪の毛の房をダメにします。これこそ縮れや枝毛の原因。髪がもろく弱く見えないようにするために、髪を下ろすようにするのもいいでしょう。これも髪に優しくするってことなんです。ヘアゴムやクリップは髪の房を壊して、抜け毛や恐ろしい薄毛の原因になり得るんです。今では私、髪を下ろすようにしています。コテで巻いたりもしてません。シャワーを浴びてそのまま外へ。これはすごくいいんですよ。だってアロエベラで髪の毛がいい感じで、自然乾燥でも美しさを保ってくれるんです。ぜひ試してみてどうだったか教えてください。長く強く太い髪のための他の自宅用ヘアトリートメントをご存知です？下のコメント欄で教えてください。動画を高評価してお友達にもシェアしましょう。チャンネル登録もお忘れなく。これであなたもブライトサイドに仲間入りです。